で、あと調べてもらったのがピザンパザンということで、これなんか漢字語かなと思ったら違ったと。まあお互い様っていう、はい、そしてこれ、これは覚えておいたらいいかもしれないです。皆さん韓流の観光ドラマ見たら出てくる、ね、主人公、ね、男性素晴らしいと思うでしょ、かっこいいと思うでしょ、ね、イケメンだと思うでしょ。イケメンのことはこれはこう言うんです。コンミナン、これが、まあ、これコンミナンってこれかね、これニューに変えますけども、コンミナン、ミナムって何かというとあ、その前にこれね、議員って何でしょう、美人、美人です。じゃあミーニョ、美人だったらニョったら美女のことです。美人美女、そうなるとなんていうのは美男ですね。で、こうって何かというと花っていうなんですよ。向こうは花の美男って言い方しますね。要するに輝かしい、ね、花みたいに素晴らしい、この綺麗な美男と男だと。それでコンビナンっていうことは、まあ、いわゆる日本で言うとイケメンのことだと思うんですよね。僕の言葉ではイケメンという言葉はなくて、まあ、もちろんね、イケるってことは日本語ですから、なんかコンビナンって言いますね、これ。そしてどうやってこういう言葉で、これチュンニョン、これ何かってこのことですよ。中年、輝く中年、輝く親父まあいわゆる、まあ覚えてほしいのはこれです。コンミナン、イケメンのことですよってことを覚えておいてください。でよくドラマでね、あの人は、あの男性はコンミナンだとかね、よくイケメンだって言い方します。